はい、どうも、こんにちは。千代田光です。何回でも覚えて帰ってください。さあ、今回ですね、鬼ヶ島嘘、打ち入りウソップを使ったら意外と強かったってことで、ちょっと皆さんにね、ご紹介しようかなというふうに思うんですけども、まあ、キドロが出てから価値がぐっと下がりました。というのも、この眠り層ですか？これをね、敵に浴びせると、お宝エリアに干渉しなくなるので、無理で旗を抜くことができるんですよ。お宝エリアにいたとしても。でも、その特性を、キドロはデフォルトで持っているので、スキルを使うことなく抜くことができる、いつでもね。なんで、ガカッとこう、価値が下がったんですけども、100レベルになって僕初めて使ってきたんですよ。そして意外と強くて。で、まあ、軽く紹介すると、まあ、2回復活特性がありますよと。で、強化状態、スキル1あったら、解除できますよと。で、スキル1は割合ダメージなんで、15% ですね。まあ、そういうところもなかなかいいかな。なんかバックボックれば大したことないんですけど、あとはまあ、脱出速度増加とか、まあ、受けるダメージ減少とかね。かつ、よろけずダウンしなくなるとか、まあ、そこら辺も強いんで、まあ、このウソップの粘り強い耐久力と、その初ダッシュ性能っていうものをね、見ていただければなというふうに思います。今回は、ゲッターを組んできました。うん、とにかく、まあ、耐久面も欲しかったね、ゲッターとグランドラインという編成にしていきますのでね、ぜひ最後までご覧ください。それでは、第1戦目から、どうぞ。さあ、ということで、第1戦目からね、見ていってもらうんですけども、この試合は、オリンいないです。ニカですね。はい。まあ、ニカがいても活躍できるんだぞっていうところが、まあ、大事かなと思ったので、あえて、ちょっと、頑張ってみました。あのね、まあ、やっぱり、オリンからはもう余裕で抜けるんですよ。本当に、正直。ただその大事なのって今環境溢れてるのはやっぱ2かなのでなんだかんで言ってもね、まあ、そこにじゃあどう対処していくのっていうところで、でまあこの人は状態異常かかるのでこういう風に入ってくれるんで、まあそこら辺がいいんですよ。でクールタイムがめちゃめちゃ短いですのでいいですよね。でキドロは回復不能をつけられたくないのであんまり戦いたくないです。まあつけられちゃいましたけれども、ちょっと距離取ってね、今どうこうできるあれじゃないので様子見してますが、感電取れたら裏行くのかな、このままね。うん。まあ、その、ニカと対マンして、旗抜くっていうのは難しいんですけども、まあ、いかにこう、敵をかいくぐって、で、その、状態異常入れれる人たちに、しっかりね、入れて、まあ、無理やり抜いていくみたいな。で、その、まあ、こういうキットとかね、まあ、こう吹き飛んでしまうので、しっかり避けないといけないんですけども、そこら辺はね、クイーンとはまだ違うあれなんですけど、だからそのクイーンとかアルベルとかもこう止めるんですよ。だからこうやってキドロも止めれるでしょ。で、こうやってやってる間に僕こっち抜きに行けるんで、で、6秒あるんで、まあまあ時間稼げるんで、結構いいんですよね。ここ離さなくてよかったですね、今思えば。いや、でもブースト中やから、離す正解やったかな。ちょっとわかんないですけど、うん。で、ルフィね、これ入れといて、みたいな。で、こうやってピロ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 してる間にまた抜いちゃうと。割合ダメージ入るんでね。で、しかしジャス入って、こっから粘り強いんですよ。まだ1回も落ちてないんですよね、彼は。2回落ちれるっていうのはやっぱり大きくて、通常攻撃はね、結構ジャス回取られやすいんで、アルベルとかに打つのにはちょっとこう、不向きではありますが、しっかりね、ウタのフォローを待って、なんとか、抜けましたね。で、ジャストもらって、眠りそうですね。で、こうやってまだ時間稼げると。キッドね、で、ウタがフォロー入ってみたいな。だから意外とね、こう、やれるんですよ。だからその、もちろんニカとは戦いたくないんで避けますけれども、それ以外の人たちとは結構ね状態異常ガバガバ入ってくれるんで、でまた眠り層溜まってるでしょ。クールタイムがね異次元にこうま、なんですか、短いんで、こうやってスキルバンバン連発できるんで、本当に耐久力に振って、まあ僕は個人的にはもうダッシュ性のダッシュ速度アップ系メダルガン積みにして、でもうあとは耐久に振ってみたいな、防御と体力だけでいいと思うんで、ここちょっと安直すぎましたね。通常に合わせて打とうかなと思ったんですけど、でこうやってねスキルなくなっちゃうとちょっと止める手段がないので、ちょっとあれなんですけども、肩くりとかね、まあ結構ね火力あるキャラでもこうやって耐えれるので、で打っといてみたいな感じで、まあ粘りがちっていうね。だから意外とこうニカがいてもなんだかんだこう活躍できちゃうっていうのは、こうウソップちょっと僕舐めてましたね。本当に使うまでいやこいつ無理かなとか思ってたんですけど、ちょっと下がってみると意外とやれちゃうっていう。で今回はオリンにバチバチに強く出れるシーンもあります。まあオリンはまあね、まあそれはもうそれはそうやんって感じなんですけどね、うん、まあ一応ねやっぱそのウソップの真骨頂ですので、彼らに対して強く出るのは。で、ここはね、ニカが来るまでは、なんとか粘って、次に行こうというところで、
やっぱこう脱いで終わりじゃないんですよね彼って。そこがやっぱこう魅力の一つ、復活できるっていうね。で、抜き終わりしっかりこれで、睡眠状態入れといて抜き返すことができるっていうね。これはやっぱ本当に強いかなと思いますね。で、歌が来てくれて、まあ、ちょっと任しといてね。ヤマトやっぱそのアタッカーから受けるダメージ減少があるんで結構耐えますよね。歌の通常攻撃あれだけ耐えるってなかなかに強者かなと思いますね。で、ここからオリンですね。まあオリンなんかはもうほんまに余裕のよっちゃなんですけど、まあ、大事なのは無敵を吐かせることですね。無駄回避したから、あ、じゃあ眠りそう、ウートじゃダメなんですよ。やっぱりそのしっかり吐かしてあげないとね、無駄回避が無駄に あれになっちゃうんで、ここ逃げればよかったですね。ちょっと眠りそうにこだわりすぎちゃいました。うん。でも、しっかりジャスカイ取られるとき、うん。下手くそすぎますね、僕が。これは僕が下手くそです。ウソップが悪くはないです。はい。でも溜まってるんで、まさかもう溜まってると思うまいっていうね。裏をついて抜き返していくと。で、もうオリン起きてもこんなもんで、3桁。通常多い。入りませんから。これすごいよね、やっぱりウソップの耐久力と、この無理やり抜いていく感、たまらないですね、マジで。で、まあ、これからね、その、どんなディフェンダーが来ても、この睡眠状態、まあ、状態異常がね、入ってくれる人たちであれば、割かしいけるかなと思いましたね、今回。ちょ、ニカは、ね、ちょっと、ま、属性的にもあれなんで、厳しいところはありますけども、じゃあ、キドロ使うわっていう声はなしね。それはもう、超フェスとフェス限比べられたらね、もう、なんも言えないんで。そのフェス限でこれだけ頑張れるんだよっていうところが、やっぱミソやし、ね、ウソップね、面白いし、今のジャスカイですけどね。今のカムサリはもう 100億%ジャスカイですけれども、ここはちょっと距離取ってね、ロジャーちょっと分が悪いんで、上のウタちゃん多分やられるやろなと思ったんで、来たら案の定やられてたんで、ここは守っていきます。ゾロは、まあ、バッケーさえ引かなければなんとかなります。こっちの睡眠のあるも入ってくれるんで、今はワンオチかな。うん。いや、無駄かな。どうでしょう。で、入っといて。で、バックボックリ。で、吹き飛ばしといて。結構時間稼げるでしょ。で、もう、溜まってますから。はい、今のジャスカイです。絶対今のはジャスカイです。もうちょっと、ロジャー、ラグいんじゃないかなっていうぐらいね。僕はちょっと、納得いきませんが。まあ、最後は、ダムドパンクシュートで、まあ、勝ちにつながるという、試合でございました。ウソップ強いでしょ。はい、ということで、鬼ヶ島内エリウソップいかがだったでしょうか。想像以上に、活躍できたんじゃないかなというふうに思います。はい。やっぱり大事なのはスキル1なんで、まあ、スキル1短縮特化でも、まあ、面白いっちゃ面白いんですけど、結構不自由なかったんで、回転が良かったのでね。で、確か、21秒、そう、なんで、まあ、そんなにそこに特化しなくてもいいのかなと。まあ、耐久力上げるのか、まあ、その脱出速度上げるのか、まあ、そこら辺が僕はいいのかなと思います。結構これ気に入ってます。脱出速度と、タグも結構揃うし、肌脱いだ回復もあるので、で、スキル1に、ね、早く溜まってとかっていう、その、不便さもなかったので、僕これがいいかなっていうふうに思うんで。まあ、攻撃力振ってるのは、これは、ま、その既存のメダルがそういう形やったんで、あれやったんですけど、まあ、防御体力特化で、ガチガチに耐久して、嫌がらせして、もう旗抜きまくるみたいな、まあ、ウソップはいいんじゃないかなと思うんで、よかったらね、参考にしてみてください。ということで、今回ね、ここら辺で終わります。お相手は、千代田光輝でした。それでは皆さん、さよなら。